怪しいおじさんが怪しいおじさんがいますよ。なんだっけ今。怪しいおじさん、今日は何をされるんですか？今日はね、このノーマルのタイヤから、あ、ノーマルじゃないですね。ノーマルちゃう。嘘ばっかり。嘘つきばっかりや。お前。古いスタッドレスから新品のスタッドレスに変えようと思います。はーい。ウィンターマックス02。僕のあれやね。俺やな。ジャンパーね。ジャンパーのやつね。梱包がなんか悪いんかわかんないですけど潰れていて、なんか狭い。狭いね。なんか狭くない？ほんまや、ここちょっと狭い。ね。狭いね。ほうほう。こっちも見せてごらん。見せてごらんよ。お、広いね。ちょっと待ってね。ちょっと分かりにくい。すごく分かりにくい。ちょうど指でもこう置いてごらん。置いてごらん。はい、ここですね。それが、はい、置いてごらん。あ、足りないんじゃない？足りないんじゃない？ちょっと足りないんじゃない？それで誰かの頭と一緒じゃない？いやダメだお前は。それでなんかちっちゃく見えるんかな。なんか来た時ちっちゃいな。はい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 。何が起こるのか。何が起こるのか。何が起こるの？何も起こりません。こんなもん。しょうもない動画や。ほんまに。ちょっとしたこんなちょっとしたタイヤを変える動画や。おじさんがタイヤをつける動画です。ウィンターマックス02をつける動画です。つけよ。じゃあつけます。つけよ。早くつけて。早くつけて。あ、ひどくそ。あ、ひどくそ。ひどくそ。気持ちいい。ひどくそ。ひどくそ。入れ。なかなか入れ。もう、痛い。もう上手。そして、これがもう上手ですね。ブカ、何やすみません。ブカな気もするの。やっぱり間がね、開いてるね。これ開いてる。やっぱ、なんか入れ心地もやっぱり。入れ心地。入れ心地。やねお前は。入れ心地ですか？放送用語入れるぞ。放送用語入れる。謎やけど、あれは。とりあえずですね。またお前あれやで。出るんってハテナ出るで。トゥンつって。とりあえずですね、これ。見てくださいよ。ちょっと今ね、ベロを負傷してて喋りにくいんですけども。まあちょっとまあどうでもいいんですけど、やっぱり隙間がやたらと空気がね、やたらとね入らない可能性が出るんですよ。これはやたらとね、空気ね、下からね、おじさん空気が入らない。やっぱり入りませんね。漏れますよ。漏れてるね。隅々してあげて。そう、いつものやつ。入る？入ったんじゃない？なんか入りましたね。これはもう入ったね。はい、入りました。あれ？これはおっとポコン言うたよ。入りました。からのおじさん。皆さん言いたかったのは、それでも入らないやつがあるわけですよ。そうなんですよ。入らないやつがありました。ちょっと、今回は入っちゃったんですけどね。その場合どうするんですか？やってみてもらっていいですか？場合はね、これね、ラッシングベルトを使って縛ってなんですけど、これはねちょっと時間ぐるっと回してもらってね。カチャカチャ。実はねちょっと木挟んでたんですよ、間に。いらんことすんねん。木挟んだらそれは膨らんで入るようになるから。これ実はですね、これなんで佐々木が怒ってるかというと、これさっきも見せた通り、このタイヤって梱包のせいでリムが狭くなってるんですよね。なのでイワンがラッシングベルトを使ってすごい苦労してタイヤはめてたんですよ、この動画の前まで。でその動画を動画撮影しようということで佐々木がカメラを回したんですけど、なぜか突然イワンがカメラを回し出すとリムの間に木を挟んでリム幅を広げて難なく空気を入れてしまったんで、何をしてんねんってこれ佐々木が怒ってるっていう状態ですね。作りしてて、何をしているのか。そうなんです。だから最初の3本は
本当にちょっと入れるのに苦労してしまって、で最後の1本を動画撮ろうとして、やけど、入りやすいように裏で細工したら入るようになったっていう謎。ちょっと気を入れてたんですよね、実は。ちょっと眠らしてたら起きましたね。こうね、こうしてるおじさんがね、ぐるっと回してね、そうそうそう、ぐるっと回してね、ぐるっと回してね、そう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 、ね、バズーカーでも入らんかったよね。そうなんですね、バズーカーでも。ね、だからタイヤ屋さんは上手やから入るかもしれんけど、僕らみたいな東城はこうやってこう締め込むことで、そうですね、このね間をそうぐっとこう縮めて、エアを入れながら縮めながら、ある程度さっきみたいに入ってきたら外して空気を入れるということなんですけども、まあよくね、深いホイールのやつに細い扁平っていうか幅の細いタイヤのやつを組む時とかに使う技とかでもあるみたいなんですけども。ということは、その扁平細いやつでも、またバズーカーで難しいやつでもこれやって入れていくことはできる。明らかに絶対入らないような細い幅のタイヤをその深い太い引っ張りにする時ってこと？そう、めちゃくちゃ無理な引っ張りとかする時とか、まあそんなんちょっとしないですけどまあうちはね、ただまあかっこよく決めたい人はこれね、明らかにもう足りてないのを無理やりこれでこう潰して空気を無理やり入れてやる技みたいですね。他人事？急に他人事急にでしたみたいな、なんかおかしなことで、まあええわ。そうなんですよ。まあ本当はこれでこのちょっとかけるとこ間違ったんですけど、このビートのところ、ビートじゃない、空気のところにでこいつを持っていくと。これを潰しながら空気を入るようにしてって、まあどんどん縮めて空気を入れるっていう技ですね。はい。いいですか？はい。言い忘れたこととかないですか？大丈夫ですか？いや、まあちょっと気を入れたのは本当に申し訳ありませんでした。何の動画だったのか。スッと入る、ただスッと入る動画っていう、まあ。そうですね。まだね、あげようね、これね。そうですね。またちょっと潰れてるやつが来たらやってみたいと思います。はい、わかりました。面白いこと言わんでいい？面白いことなんでしょう。いつものやつ。はい。ベタマックス。はい、出ました。30点。オッケー。さよなら。どうも。